ことな箱書道。いらっしゃいませ。ことな箱書道へようこそ。本日は詩を一編ご紹介させていただきます。お時間があれば今日もお付き合いくださいませ。朝なりやがて濁り川、ぬるくにおいて夜の絵を。長洲に似たり、白壁に、市場の火事の波倉の。朝なり、湿る川のもや。川のもすでに溶けて、白く、たゆたに揺らぐ壁の影。明かりぬ、暗き水底も、大川が酔いさす潮の。力坂をす濁り水。流れるよ、ああ、うりの川。さなご、ちりわら、坂水木。息吹きむすか、もやはまた、折々深き顔を閉ざし。消えては青く口ゆけり。子は泥ばめる橋柱、水際細り、子は二人。花か、草びら、歌姫の、汗し姿や、キシキシと。渡れば嘆く橋の板。今はの息吹糸せめて、すえてなよめく泥川の。もやは、明日の奥月に、冷えつつ雪ぬ、がもめどり。揚げしを置いてはやあさる。濁れど水は口ばみの、あやにうごめき、緑ねり。瑠璃の葉光、青よどみ、かくてくれない、橋ためは。立てり、揚げ場にめぬ帯や。青物車、いくつ、旗、稼ぎの人ら、物乞いの。空手、にたりのたぶたぶや、共に竿を押し、舵取りて。へに歌を弾く船男。朝なり、影は色めきて、かくて日もさせ濁り川。朝なり、すでに輝きぬ、市場の菓子の波倉の。白壁、これが我が胸か。神原有明、春潮集より、朝なり、です。個人的な解釈となりますが、少し説明をさせていただきます。朝の風景を歌ったものでございますね。ある川を中心に情景が展開していきます。朝もやを浮かべる川から、泥川、別離の川、水運の川など、様々表情を変えていきます。川にまつわる年代記といった感じでしょうか。街も、時代も姿を変えていくが、水の流れと川岸の白壁だけは変わらない。そして、また、新しい朝が来ると解釈させていただきました。文体に、古文の和歌の掛け言葉的雰囲気が入っており、一度読むだけではなく、再度読むところ、読まないところで、だいぶ雰囲気が変わります。人によって、解釈が顕著に変わる詩でございますね。言葉と響きで自由に解釈できるというのが詩の魅力です。あなたの心に浮かんだ情景を大事にしてあげてください。その情景が人生の手助けとなれば幸いです。では、良い歌と人生がありますことをお祈りいたします。お相手は琴ノ葉葵でした。琴ノ葉箱書道。